純情消極集萩原作太郎こちらは LibriVox です LibriVox の録音はすべてパブリックドメインですボランティアについてなど詳しくはサイトをご覧ください URL LibriVox.org アイレン紙編容疑者有明の薄ら明かりはガラス戸に指の跡冷たくほのじらみゆく山の葉は 水金のごとくにしみやかなれども、まだ旅人の眠りさみやらねば、疲れたる伝統のため息ばかりこちたしや、あまたるきニスのにおいも、そこはかとなき葉巻煙たの煙さえ、容疑者にて荒れたる下にはわべ式を、イカばかり人妻は身に引きつめて投げくらん、まだ山品は過ぎずや、空気枕の口金を緩めて、 そっと息を抜いてみる女心ふと二人悲しさに身をすり寄せ四ノ宮近き死者の窓より外を眺めればところも知らぬ山里にさも白く咲きていたる小田木の花死終わりこの録音はパブリックドメインです。リリブリボックス ドットオーグのために録音されました。心。心をば何に例えん。心は紫陽花の花。桃色に作品はあれど、薄紫の思い出ばかりはせんなくて。心はまた、夕闇の園脳の吹き上げ。音なき音の歩む響きに。心は一つによりて悲しめども。悲しめどもあるかいなしや。ああ、この心をば何に例えん。 心は二人の旅人。されど道連れのたいてい物言うことなければ、我が心はいつもかく寂しきなり。し終わり。この録音はパブリックドメインです。リブリボックスドットオーグのために録音されました。女よ、薄紅に唇は彩られ。 粉おしろいのにおいは襟足に白く冷めたし。女よ、そのゴムのごときちぶさを持て。あまりに強く我が胸を圧するなかれ。また、魚のごとき指先持て。あまりに狡猾に我が背中をばくすぐるなかれ。女よ、ああ、そのかごわしきといき持て。あまりに近く不が顔を見つむるなかれ。女よ、そのたわむれをやめよ。 いつも書くするゆえに「女よ何時は悲し」し「死終わり」この録音はパブリックドメインです。リ,ブリボックスドット o r g のために録音されました「桜」「桜の下に人あまた集い犬」「何をして遊ぶならん」 我も桜の木の下に立ちてみたれども、わあ心は冷たくして、花びらの散り手をつるにも涙こぼるるのみ。いとおしや、今春の日の真昼時、あながちに悲しきものを見つめたる我にしもあらぬを。し終わり。この録音はパブリックドメインです。 リブラボックスドットオグのために録音されました。旅情。フランスへ行きたしと思えども、フランスはあまりに遠しせめては新しき背広を着て、気ままなる旅に入れてみん。記者が山道を行くとき、水色の窓に寄りかかりて、我一人うれしきことを思わん。五月の朝のおしののめ、浦和格差の燃えいずる心任せに。し 終わり。この録音はパブリックドメインです。リブラボックス o r g のために録音されました。金魚金魚のロコは赤けれどもその目の色の寂しさ。桜の花は咲きてほころべども描くばかり苗木の淵に身を投げ捨てたる我の悲しさ。し終わり。 この録音はパブリックドメインです。リブラボックスドットオブのために録音されました。生物。生物の心は怒り。その上辺は悲しむ。この器の白き目に映る。窓際の緑は冷たし。死、終わり。この録音はパブリックドメインです。 リブリボッックスドトオのたた。めに録音されました涙。ああはや心をもっぱらにし、我ならぬ人をひたいし時はひすぎ受けり、さわされながらこの日また心悲しく、我が涙、あいぬはいかなる恋にかあらん。ついばかり人を牛と思うにあらねども、かくありて敷物の上に涙こぼれしをいかにすべき。 ああげに、今こそ、我が身を思うなれ。涙は人のためならで。我の身を、愛おしと思うばかりに、ないくなり。し、終わり。この録音は、パブリックドメインです。レブリボックス、ドットオンのために録音されました。アリジンオク。アリジンオクは、アリオトレントで。 落と地獄の,の淡々の瞳に、かげはちらりちらりと燃えてあましや、ほろほろと砂の崩れを映る響きに、荒地獄は驚きて隠れ家を走り譲れば、何か知らねど薄赤く長き者は走れていたりき、荒地獄の黒い手足に、カンカンと火の照りつける夏の日の真昼間、あるか何かの虫けらの落とす涙は、 草の葉の上に光りて消えゆけり、跡形もなく消えゆける。し、終わり、この録音はパブリックドメインです。リブリボックス .org のために録音されました。トネ川のほとり、昨日また身を投げんと思いて、トネ川のほとりをさまよいしが、水の流れ早くして、 わあなきせきとむるすべもなければおめおめと生きながらえて今日もまた河原に来たりいしなげて遊び暮らしつ昨日今日あるかいも泣きわあ見よば書くばかりいとして思ううれしさ誰かは殺すとするものぞ抱きしめて抱きしめてこそ泣くべかりけれ死終わりこの録音はパブリックドメインです リリブリボッックスドトオのたために録音されました浜辺若ければその瞳も悲しげに一人離れて砂丘を降りてゆく傾斜を滑る我が足の指に崩れし砂はしんしんと落ちきたる何故の若さぞや好みの勧に先ずる時なし草も打ち震え若き日の苗木は貝殻もて救うよしもなし 昼過ぎて空は沙に澄み渡り、海は涙に湿りたり、湿りたる波の打ち返す、かの遠きなぎさに光るは何の魚ならん。若ければ一人浜辺に打ち入れて、根も立てず養子を切りてもて遊ぶ。このやるせなき日の戯れに、かもめどり、かえなき地平を過ぎ受ける。死終わり。この録音はパブリックドメインです。 リブリボックスドットオグのために録音されました。緑陰、朝の冷やし肉は皿に冷たく。セリーは酒好の淵に父と泣ける。夏深き錦田の破片に隠れ。安住の問いによりて二人何を語らん。散々と吹き上げの水はこぼれ散り。サフランは追風にして匂おい馴染ぬ。 良き人の家庭にあえて何を語らん。鈴炉にも我やを思うベネチアのカーニバルを。核も優しき君が瞳に。海越えて炎弱の影も映らでやわ。もとより我らの語らいは糸薄きビードロの玉をなずるがことし。この白き色紙を濡らしつつ緑場のそよげる影を見つめいれば。 君や,我や寂しくも二人の涙は流れ入れにけりし終わりこの録音はパブリックドメインですリブリボックス、ドットオグのために録音されました再開。さらには踊る肉魚春夏すぎて君が手に銀のフォークは重からん ああ、秋深み、なめ石に香ロに鳴き、エーテルは針を破れど、再開の口づけ固くこごりて、噴水は水すらの隅にかすかなり、身を雨土に水がね流れ、しみやかに皿は滑りて、見てに優しく腕は外されしが、真珠散りこぼれ、ともし火風に濡れて、 この敷石は白金の憂いに目覚めん死終わりこの録音はパブリックドメインですリ l リボックスドットオーグのために録音されました「地上地上にありて愛する者の浸透する日なりかのみそらにあるも静かに溶けて和み は樹上にかなり今はるかなる傾斜にもたれ愛物どもの上にしも我が輝く手を伸べなんとすうち見れば低き地上に連なり果てしなく高知ぞ翻る,がえるそこはかと愛する者は慎重し万物は一緒に集まりて我が指さすところを行使せり哀れかかる日のありさまをも 太陽は高きまそらにありて穏やかに感冒する死終わりこの録音はパブリックドメインです。リブリボックス、ドットオ g のために録音されました「花鳥花鳥の日は来たり日は巡りゆき都に木の芽つりばめりわが心のみ光いで、 静かに妙をかき分けて、今ぞ岸辺に魚を釣る、川並に深く手を浸し、その潤いをもて親しめば、かくも優しく抱かれて、少女子供はあるものか、ああ、うらうらと思い入れて、都に我の鹿島立つ、遠目に浮かぶ花鳥の景色さえ、詩終わり、この録音はパブリックドメインです。 リブラボックスオグのたた。めに録音されました初夏の印象昆虫のうちの流れしみ物見な聖域を尽くすによりこの地上は明るくして女の白き指折りして金貨は我が手に滑り落つ時しも五月の初めつ方、幼児は街路に泳ぎ入れピヨピヨとお芽生えは燃えずるぞ見よ風景はいみじく流れきたり 青空にくっきりと浮かび上がりて人々の影を真に明らかに映像する「死終わり」この録音はパブリックドメインです「l i b r i v o x トオグのために録音されました「陽銀の皿」「茂草むらを訪ねつつ何を欲しさに呼ばれる我ぞ」 ゆくゆく歯裏にささくれて、指もシンクにぬれぬれぬ。なおもひねもす走りゆく、草むら深く忘れつる、陽銀の皿を訪ねゆく。我が悲しみにくるめける、桃色薄き火の下に、白く光りて涙ぐむ、陽銀の皿を訪ねゆく。草むら深く忘れつる、陽銀の皿はいずこにあるや。死終わり。この録音は、 パブリックドメインです。リブリボックス .org のために録音されました月光とクラゲ月光の中を泳ぎ入れ群がるクラゲを捉えんとす手は体を離れて伸びゆきしきりに陶器に差し伸べらるもンさにまつわり月光の水に浸りて 我が身は針の類となり果てしか冷たくして透き通るもの流れて山ざるに魂はここえんとし深みに沈み溺るるごとくなりて祈りあぐかしこにここに群がりさおに触れつつクラゲは月光の中を泳ぎいず死終わりこの録音はパブリックドメインです リ i b r i v o x o r g のために録音されました。郷土冒険士、中学の校庭我の中学にありたる日は、生めく情熱に悩みたり、怒りて書物を投げ捨て、一人校庭の草に寝転び医師が、何者の愛称像、はるかに青木を飛び去り、天日直射して熱く帽子に照りぬ。死終わり。 この録音はパブリックドメインです。リブリボックスドットオグのために録音されました。はぎて。少年の日はものに感じや。我ははいての二階に降りて。悲しき情感の思いに沈めり。そのての庭にも草木茂み。風吹き渡れてぼうぼうたりとも。 かの古きまたれびとありやなしやいにしえの日には鉛筆もておばしまにさえ知るせしななりし終わりこの録音はパブリックドメインです。LibriVox.org リリのために録音されました「双子山付近我の開墾は据えたり寂しくしく タンポポの茎を構んや一人腕道を歩き疲れて野中の丘に座すれば何事の眺望かゆいて消えざるなしたちまち遠景を汽車の走り手我の心境は同情せりし終わりこの録音はパブリックドメインです。リリブリボックス ドットオンのたために録音されましが川町12月下旬空に光った山並みそれに白く雪風この頃は道も悪く道も雪解けに向かっている私の暗い故郷の都会並べる超家の家並みの上にかの日の見櫓を望めるごとくはや松飾りせる軒を越えて 西川町越えて赤城を見るこの北に迎える増江の窓窓そは黒くすすに閉ざせよ火はや霜に暮れて荷車工事に多く通るし終わりこの録音はパブリックドメインです「LibriVox.org」ドットオのために録音されました 小出神道。ここに道路の深海セルは直として市街に通ずるならん我この震動の航路に立てど寂しき世もの地平を極めず暗鬱なる日かな天日家並みの軒に低くして林の増木まばらに切られたりいかんぞいかんぞ死を解散我の背きでいかざる道に新しき樹木 みな切られたり。り。し、終わりこの録音はパブリックドメインです「リブリボックス .org」のために録音されました「新米橋駅」「野に新しき停車場は建てられたり」「便所の扉風に吹かれ」「ペンキの匂い臭いきれいの中に強しや」「列々たる火かな」 我この停車場に来たりて口の渇きに絶えず、いずこに氷をはまんとして売る店を見ず、ぼうぼうたる麦の陶器に連なり流れたり、いかなれば我の望めるものはあらざるか。優秀の暦は末、心心栄しき苦痛に絶えずして旅に遺伝とする。ああこの古びたるカバンを下げてよろむけども、我は野生ぬのごとくして哀れむ人もあらじや。 今日は郊外の夜景に高く、農夫らの隙にタンポポの茎は刈られ倒されたり、我一人寂しきホームの上に立てば、ああ遥かなるところよりして、かの海のごとくとどろき、感情のきしりつつ来たるを知れり。し終わり。この録音はパブリックドメインです。 リブリボックスドットオグのために録音されました。大渡橋、ここに長き橋の貸したるは、かの寂しき宗者の村より、直として前橋の町に通ずるならん。我、ここを渡りて、高領たる情緒のすぐるを知れり、行く者は荷物を積み、車に馬を引きたり、慌ただしき自転車かな。我、 この長き橋を渡るときに、薄暮れの飢えたる感情は苦しくせり。ああ、故郷にありてゆかず、潮のごとくにしみる勇敢の痛みを尽くせり、すでに孤独の中に追いんとす。いかなれば今日の繁識痛恨の怒りを語らん。今、我が貧しき書物を破り、杉ゆく利根川の水に一切のものを捨てんとす。我は狼のごとく飢えたり。 しきりに欄干にすがれて歯を噛めども、せんかたなしや涙のごときものあふれいで斧に伝い流れています。ああ、我は元疲労なり、行く者は荷物を積みて馬を引き、このすべて寒き日の平野の空はくれんとす。死終わり。この録音はパブリックドメインです。 リブリボックスドットオグのために録音されました広瀬川広瀬川白く流れたりき去れば皆幻想は消えゆかん我のライフをつらんとして過去の日川辺に糸を垂れしがああ、かの幸福は陶器に過ぎ去り小さき魚は目にも止まらず死終わりこの録音はパブリックドメインです リブリボッックス、ドトオグのたた。めに録音されました『利根松原』日曜日の昼我が愉快なる観客は草にあふれたり目はまだ燃えざれども少年の情緒は赤く木の間を焼きともらな異性の温かき腕を思えるなりああこの追憶の古き林に来て一人蒼天の高きに眺めいらんとす。 いずこぞ優秀に似たるものを着て、ひそかに我の背中を触れゆく日かな。今風景は秋遅く、すでに枯れたり、我は焼石を口に当てて、しきりにこの熱する椿のごときものを飲まんとす。し終わり。この録音はパブリックドメインです。 リブリボックスドトグのたために録音されました公園の椅子、人けなき公園の椅子にもたれて、我の思うことは今日もまた激しきなり、いかなれば故郷の人の我につらく、悲しき相も,もの種をかまんとするぞ、遠き越後の山に雪の光りて、麦もまた人の怒りに震えおののくか。 我をあざけり笑う声は野山に満ち苦しみの叫びは心臓を破裂せりかくばかり連れなき者への執着をされああ生まれたる故郷の土を踏みされよ我は指に鋭く研げるナイフを持ち葉桜の頃寂しき巣に復讐の文字を刻みたり死終わりこの録音はパブリックドメインです純情消極集 萩原作太郎終わり